今日は8月の27日、今、6時、10分ぐらいですね。昨日よりもちょっと雨が少ないからな。昨日よりも雨が少ないような感じだけどね、まあ、ここは、名倉がちょっと。今、ここにもいるね。これから珍しいですね、これ。やります、多分。ちょっとだけ。明日ですかね、これ。明日。大ちゃんこっちですか？